こんにちは。ミニマリストになりたい私、もちです。今回はこの夏アップデートした私のとっておきお気に入りアイテムたちを紹介します。普段買うことを極力控えるようにしている私ですが、最近引っ越したこともあり、多くのアイテムが新しく必要になって我が家にお迎えしました。せっかく買うからには絶対これ以上ないお気に入りの一品にしたいととことん調べて買ったベストアイテムたちばかりです。新しいアイテムのおかげで最近は面倒な家事が減ったり、よりお気に入りな空間になったりと、もっと暮らしが楽しくなりました。私のこだわりポイントもご紹介しますので、少数精鋭のとっておきアイテムを見つけたいという方の参考になれば嬉しいです。それではスタートです。最近アップデートしたアイテム1つ目はドラム式洗濯乾燥機です。前の家は洗濯機が備え付けだったので、ついにこの引っ越しを機に購入できました。私が買ったのはパナソニックの斜めドラム洗濯乾燥機 NA-LX17C という機種です。こちらにした理由は、まず乾燥方式がヒートポンプ式であることです。ドラム式は高温の風で乾燥させるヒーター式と中低温の風で乾燥させるヒートポンプ式、この2種類があります。ヒートポンプ式の方がサイズは大きく、本体代も高額にはなりますが、低めの温風で乾燥させるので服が縮んだり傷みづらく、節電効果も高いです。私はお気に入りのお洋服をできるだけ長く着たいので、高かったですがヒートポンプ式にしました。そしてメーカーもパナソニックが圧倒的にいい評価が多く、シェアもナンバーワンなので安心感があったため選びました。さらに4つもグレードがあったのですが、私は上から2番目の機種にしました。決め手となったのは温水洗浄機能です。 127C から上のグレードはお湯洗いができます。この機能が本当に最高で、襟の黄ばみだったり皮脂汚れがきれいに落とせるようになりました。嫌な匂いもつきにくくなったので除菌効果も高いと実感しています。ちなみに最上位モデルは液晶画面がカラーだったり除菌機能がついたりするのですが、私にはそんなに重要ではない機能だったので選びませんでした。個人的にはこの 127C のコスパが最高だと思います。とはいえ高額なドラム式洗濯機、本当に買う価値があるのか悩まれている方も多いと思います。ここから個人的に買ってみて良かったところ、悪かったところを正直にお伝えします。何よりも良かったことは時間ができたことです。やることといったら、もうスイッチを入れること、服を取り出してしまうことだけです。洗剤まで自動で入れてくれるので、ほとんどやることがありません。フィルターのお掃除もホコリの塊を拭き取るだけなので30秒もかかりません。今までやっていた干す、そして取り込むという作業がなくなったので、その分自由な時間を手に入れられました。時間は命そのものと考えている私にとっては、これだけでも買う価値があったなと思えています。そして部屋がすっきりするのも良かったポイントでした。部屋干しをしていた頃はリビングは常に洗濯物が干されていて生活感満載でした。今ではリビングがいつでもすっきりして居心地がいいです。天気も気にせず洗濯できますし、たった3時間で乾燥まで終わるので服の数もそんなにいらなくなりました。そして気になる光熱費についてです。結論、そんなに大きく変わりませんでした。メーカー情報から洗濯にかかる電気代、水道代の目安を計算してみました。毎日洗濯するとヒートポンプ式では1月約1260円、乾燥をしない縦型洗濯機であれば1月1008円かかります。一見ものすごく高くなりそうなヒートポンプ式ですが、使用する水の量が少ないため光熱費は意外とそんなに大きく変わらないんですよね。ちなみにヒーター式の洗濯乾燥機の場合、光熱費は縦型洗濯機の倍以上かかります。で、実際私の光熱費はどれぐらい変わったかというと、実は引っ越してからオール電化物件になったりと単純な比較は難しいです。なのでこれは参考情報ではありますが、1年前の光熱費合計と比較してほぼ変わらずに済んでいます。
今の方が電気料金の単価が 1.5 倍になっているのにもかかわらずです。ということでヒートポンプ式であればそこまで大きな光熱費の影響はなさそうです。一方で要注意ポイントとしては縮みと色移りです。私としては思ったより服が縮んだりする感じはなかったので、結構何でもかんでも乾燥機にかけています。ただリネンシャツは乾燥機をかけてたらよれてしまったので、今は繊細そうなお洋服は乾燥機にはかけずお部屋に干すようにしています。またドラム式は少ない水で叩き洗うイメージなので、擦れて色移りがしやすいかなと感じています。色移りしそうなものは熱洗いにしたりネットに入れたりと対策しています。そして洗濯機のサイズも注意が必要かなと思います。搬入経路の幅が足りず置けないことがよくあるそうです。我が家も購入前に量販店で相談し家まで見に来てもらいましたが、1センチほどしか幅に余裕がなく、ギリギリなんとか通れるということで買うことができました。通路幅の情報だけでは運送業者さんも運べるか判断つけられないことが多いそうなので、購入前に近くの量販店で相談してから買うことを全力でお勧めします。長々と語りすぎてしまいましたが、家事が楽になり自由な時間を増やしてくれたドラム式洗濯機は高額でしたがいいお金の使い道だったなと思っています。本当に買ってよかったアイテムでした。最近アップデートしたアイテム2つ目はリビングチェアです。こちらも引っ越す前までは備え付けの椅子を使っていたので、この機に新しく買いました。購入したのはコールマンのインフィニティチェア、カラーはベージュです。コンパクトにできて座り心地も良いものが欲しかったので、私はキャンプ向けの折りたたみ椅子の中から探しこちらの椅子を選びました。このコールマンの椅子の推しポイントはとにかくリラックスできるところです。頭までの背もたれとフットレストがあるので、デスクワークでガチガチになってしまった私の肩、首、そして足までゆっくり休めさせてくれます。私実はスマホで YouTube を編集していて、普通の椅子では長時間の編集作業はなかなか辛かったのですが、この椅子になってから動画編集の体への負担が本当に小さくなりました。読書なんかにもとってもおすすめです。また椅子を倒して寝転べちゃいます。もう心地よすぎるので居眠り注意です。動かせるクッションもついていて、自分の好きな位置に動かして座り心地をより良くしてくれます。私は腰位置にセットするのが好きです。またおしゃれなデザインも推しポイントです。このベージュカラーとアウトドアのデザインが木の家具でまとめているお部屋にすごく馴染んでくれます。ナチュラルでもどこかかっこいい、そんな私好みなお部屋の雰囲気になりました。大好きな椅子ではありますが、要注意ポイントもあります。一つ目は心地よすぎて動けなくなることです。食後に椅子を倒してしまったらもう寝落ち確定です。またリラックスには最高なんですが、食事や長時間のデスクワークには不便かもしれません。リラックスできるよう座面が深く、そして傾斜がかかっているので姿勢を正して座りたい場面には少し不向きです。私はそんな時クッションを置いて腰の支えを作っています。腰の支えがあるだけで意外と楽になるんですよね。工夫が必要ですが、私は食事もデスクワークにもリラックスタイムにもマルチな用途でこの椅子を使っています。あと動かしにくいところもちょっとデメリットですね。一般的なデスクチェアと比べキャスターがない分動かすのは大変です。なので私はいつも椅子ではなく机を動かしています。また足裏にクッションがついていないので引きずると床が傷つくかもしれません。マットを敷くなど対策はした方が良さそうです。私は掃除の手間になるマットは何としても引きたくなかったので、ダイソーで買った滑り止めクッションを足に巻きつけています。このように不便なところもたくさんあるのですが、不便さもなんだか愛着が湧いてしまう、そんな可愛い椅子です。値段もかなりお手頃なので、おしゃれなリラックスチェアを探している方にはぜひぜひおすすめです。最近アップデートしたアイテム3つ目はベッドです。ベ
ベッドもまた前の物件では備え付けだったので、引っ越しを機に新しく買いました。購入したのはタンスの弦、増やしてつなげるパレットベッド12枚セットです。届いた時は無塗装だったのですが、他の家具と色を合わせたくて見えるところだけ塗装をしました。このベッドのこだわりポイントはまずパレットである点です。50センチ四方の12枚のパレットを並べてベッドにしています。1枚あたり重さも2キロととっても軽いので、1人でも簡単に設置ができました。模様替えも簡単ですし、引っ越しの際もコンパクトに運べるのがいいですよね。追加のパレットを買えばさらにベッドのサイズを大きくできるので、長く使えるかなと思っています。そしてロボット掃除機が通れるのも本当にいいポイントでした。床からの高さが11センチあり、ベッド下も塞ぐものがないので、我が家のロボット掃除機もベッドの下隅々まで毎日ちゃんと掃除してくれています。いろいろなパレットベッドを調べてみましたが、私が探す限りロボット掃除機が掃除できるパレットベッドはもうこちらが唯一でした。あえて大きめサイズにしても個人的なこだわりです。布団のサイズはシングルなのですが、あえて大きめのダブルサイズを買って木枠が見えるようにしています。特に意味をなさない場所ではあるんですが、木のぬくもりが感じられてすごく気に入っています。たまに座布団を敷いて小上がりみたいに休んだり、目の前に読んだ本を置いたりしています。模様替えをして宮棚みたいにして置いてみるのもいいですよね。どう置こうかアイディアが広がるのも楽しいポイントです。機能的にもデザイン的にも私的にベストなベッドでした。最近アップデートしたもの4つ目はドレッサーコーナーです。もともと持っていたリンゴ箱を利用して人生で初めてドレッサーコーナーを作ってみたんですが、これがとっても良かったんです。ドレッサーを導入してからおしゃれに気を使えるようになりました。これまで朝の支度は洗面所でスキンケアをして、リビングで化粧をして、また洗面所でヘアセットして、玄関で出かける時にアクセサリーをつけてと、身支度のために朝は家中を行ったり来たりしていました。その結果おしゃれがどんどん億劫になっていって、アクセサリーはめったにつけないし、髪の毛はボサボサだし、身だしなみが適当になっていきました。でもドレッサーを作ってから変わりました。朝の身支度はここで完了できるのですごく時短になりましたし、アクセサリーも髪の毛にも気を使えるようになりました。何よりお気に入りの空間でする身支度が本当に楽しいんですよね。でこれが昔の私のように誰かからおしゃれな人に思われたいからおしゃれをしている感じではなく、自分が好きな格好をしたいから楽しくてやっているという感覚になれたのも大きな心の変化です。これはミニマリストを目指し、服やコスメをどんどん減らして自分の好きが何か分かってきたからこそだなとも実感しています。自分好みのおしゃれができるとなんだか気分が上がって、不思議と毎日がどんどん楽しくなっている気がします。でこのドレッサー空間で新しく買い足したものはこちらの鏡です。こちらはニトリの貝殻装飾ウォールミラー円型です。推しポイントは何といってもこのおしゃれなデザインです。タイル状のシェルと鏡がとっても可愛いですよね。白壁との相性がすごく良くて、派手すぎずでもおしゃれなところが気に入っています。そして値段も驚きです。これはなんと3000円以内で買えちゃうんですよね。もうまさにお値段以上です。そして全身鏡も設置しました。こちらはメリアというスリムで軽量なコンパクトミラー、色はナチュラルです。推しポイントは軽くて壁にかけられるところです。掃除の邪魔になるのが嫌でスタンドではなく絶対に壁掛けタイプが良かったんですが、こちらは軽いので壁にかけてもとっても安心ですし、こんな小さいですがしっかり全身を映してくれます。穴が開いているのでハンガーラックにかけたり、付属のフックでクローゼットドアに取り付けたりして設置もとっても簡単です。あまりに気に入ったので玄関にも同じものを取り付けました。服もアクセサリーも鏡に合わせながらすぐ決められるので、
全身鏡って意外と時短アイテムだったということが新しい発見でした。またメイクする時のために最近ライトも取り付けました。太陽の光と同じような色味なので、ライトを設置してから化粧が思ったより濃くなってしまう事故が減りました。ドレッサーは身支度の時短にもなるし、おしゃれも楽しくなるし、そしたら気分も明るくなるし、暮らしをよりハッピーにしてくれる増やしてよかったアイテムでした。最近のアップデートしたもの5つ目はベースメイクです。こちらは私がベースメイクに使っているマナラのトーンアップ UV です。これ実は最近のアップデートではなく、昨年の秋から使っているものです。なんですが、このコスメで夏を過ごすのは初めてで、使ってみたら特に夏に最適なアイテムだったので、夏のアップデートアイテムとして今回紹介します。推しポイントはこれ1本で仕上がるところ、そして夏のメイク崩れに強いところです。私は化粧水を塗った後、これ1本だけでベースメイクを完了しています。 SPF50 のウォータープルーフなので紫外線対策もバッチリです。これのおかげで日焼け止め、化粧下地、ファンデーションのパウダーすべていらなくなり、メイクが超時短になりました。で、化粧を楽にしたいと模索していた私は、今までいろんな BB クリームを使ってきたのですが、どれもカバー力が小さいし、特に夏なんか汗でよれてしまって化粧崩れがひどいのが本当に悩みでした。ですがこちらはカバー力が結構しっかりあるので、1本でも綺麗に見せてくれますし、肌にもしっかり密着するので、汗をかく夏も化粧崩れ知らずになりました。汗を拭いてもメイクが崩れないですし、タオルに色移りしないのが本当に助かっています。オールシーズンで使えますが、夏には特におすすめです。あとこちらを約1年使ってみて、肌が綺麗になったのも良かったポイントです。最近になって肌をよく褒めてもらえるようになったんです。前までよくニキビができてしまい、ニキビ跡をファンデやクリームを厚塗りしてなんとか隠していたんですが、本当この1年でかなり良くなりました。含まれる美容液成分のおかげとか、単純に私が大人になったとか原因はいろいろあると思いますが、私的には意識の変化から来てるんじゃないかなと思っています。この下地は素肌感のある仕上がりなので、強いニキビ跡まではカバーできないんです。でもだからこそ化粧で隠すんじゃなく、すっぴんから綺麗でいようと意識が変わり、当たり前のことばかりではあるんですが、メイク落としを丁寧にするようになったり、しっかり化粧水で保湿するようになったり、水もたくさん飲むようになったりと、もう基本的な肌ケア、生活習慣も変わりました。あとマナラにしてからファンデを重ねたり化粧直しをしなくなったのもあると思います。肌荒れが改善するほどにベースメイクが薄付きになって、さらにまた肌が良くなる、そんな好循環に入れている気がします。一方、要注意ポイントは強いシミやニキビ跡は隠れないところですね。カバー力はありながらも素肌感がある仕上がりなので、強いシミ、ニキビ跡隠しにはコンシーラーは必須です。またメイク落としが必要な点もちょっと面倒です。しっかりウォータープルーフなので石鹸では綺麗に落としきれません。なので私は手間ではありますが、オイルで優しくマッサージしながら落とすようにしています。ちなみに私のおすすめオイルはマニョ工場のクレンジングオイルです。しっかり落としてくれるのにお肌も潤うので長年のお気に入りです。もう使って1年近くになるこのマナラ、気づけばもう3本目です。今では私にはなくてはならない超お気に入りアイテムになりました。最近アップデートしたもの6つ目はライトです。引っ越してから家中の間接照明をスマートライトに取り替えました。今はヘイシリでつけたり消したりできるようになっています。購入したのはスイッチボットスマート電球 E26 です。ちなみにドレッサーに取り付けているこのライトもこんなにおしゃれですが、実はスマートライトなんです。こちらはエジソンバルブ LED スマートデュオという製品です。ここ数年よりリラックスした空間にしたくって、リビングの明かりは間接照明だけを使っているのですが、いつも出かける時や帰ってきた時、
部屋にある何個もの照明を操作しなきゃいけないのが本当に面倒でした。ですがリビング中の間接照明の電気を全てスマートライトに変えたら、つけて消しての一言で操作できるようになり感動です。またどれも調色調光機能がついているので、夜は暖かい色の光、寝るときは明るさを最低限落としたり、お化粧するときは太陽光のような色味にしたりと、シーンに合わせて明かりを変えられるのも良かったポイントです。間接照明を使われている方にはぜひぜひおすすめです。これまでスマート家電なんて自分に使いこなせるわけない、縁のないものと思っていたのですが、今回挑戦してみたらわからないなりになんとか設定できました。 Wi-Fi 環境とスマホさえあれば大丈夫です。ただご家族と暮らせいる方は皆が操作できるようにスマートスピーカーみたいなものがいるかもしれません。私も正直まだよくわからないまま使っているスマート家電初心者なので、これからも試行錯誤していきたいと思います。もしスマート家電の便利な使い方をご存知の方いればぜひコメント欄で教えてください。最近アップデートしたアイテム7つ目はアクセサリーです。こちらアップデートというよりかはかなり数が増えてしまったので正直にご紹介します。少し前の動画でお話ししていた祖母から何年も借りていた使っていないアクセサリーを先日ようやく返したのですが、そしたらむしろ祖母としてはもっと使って欲しかったみたいで、これはどう?これはどう?と祖母のアクセサリーコレクションの大試着大会が始まりました。祖母と母と私で似合うね、これはいまいちだねとワイワイしながら良さそうなイヤリングだったりネックレスを選んで結構たくさんもらって帰ってきてしまいました。祖母ももうなかなか外に出かけていなくてアクセサリーも何年も使われないままになっていたので、私が使うことをすごく喜んでくれました。少数に厳選したアクセサリーボックスもまたたくさんになってしまいましたが、でもむしろこうやって祖母が大切にしていたものをまた私が使えることができてとっても嬉しいです。譲ってもらったアクセサリーたちは大切に長く使っていきたいと思います。で、最近アクセサリーがいろいろ増えて感じたのは、アクセサリーがあればベーシックなお洋服もおしゃれに着回せるようになった気がします。アクセサリーをうまく活かせば印象を変えたりおしゃれ感も出したりするので、お洋服の数ももっと減らせるかもと思いました。アクセの増えすぎには気をつけたいですが、ミニマリストを目指すからこそアクセサリーをうまく使っておしゃれしたいと思います。今まで使ったことないような存在感のあるイヤリングをどう使おうか模索しているところです。以上が私の最近アップデートしたアイテムたちの紹介でした。悩み抜いて買ったからこそ大切に、そして長く使っていきたいと思います。概要欄にアイテムのリンクを掲載していますので、気になるアイテムがあればぜひチェックしてみてください。そしてマナラのトーンアップ UV は概要欄のリンクから購入いただけると初回 50% オフとお得な価格で購入できますので、よろしければぜひ活用ください。また私の楽天ルームを見てみたいと視聴者様からリクエストをいただきましたので、アカウントを作成しました。これから少しずつ私の愛用品を紹介していきたいと思いますので、ぜひぜひフォローしていただけますと嬉しいです。それではご視聴ありがとうございました。